はい、お得なスーパーダイレックスカードにクレジット機能がついたクレジットダイレックスカードが届きました。依頼からですね、2週間ほど、3週間、2週間ぐらいですかね、2週間ほどでしたけども、ダイレックスで買い物をし始めて、ちょうど1ヶ月ぐらいですね。こちらのカードを作って、これはチャージ型なんですけども、これはもうクレジットなんで、こっちの方が便利で、ポイントも貯まりやすいってことですよね。こういうふうな説明書きを店舗でいただいて、で、自宅から手続きをしたということになります。で、いただいた書類っていうのがバーッと来ましたけども、まあこれはね、審判会社のジャックスから届いた、まあ、通知書でございます。それから、いろんなね、説明書が入っていて、チラシがあって、ダイレックスの1000円分のお買い物券もついてました。ね、1000円分のお買い物券なんで、まあ、セルフバック金額としてはね、ちょっとまあ、ちっちゃいんですけども、でもダイレックスカードのセルフバックとかポイントサイト経由のものないんですよね。それから今回、私がね、使いたいのはこれ JCB のロゴなんですよ。ね、JCB ね。あれちょっとカメラボケてますよ、これね。JCB ね。これ何かっていうと、今までね、ビザとかマスターとかその他、アメックスとかあるんですけども、JCB は一時的にない状態になってたんですよ。というのが、JCB の、ザ・クラスを目指してプラチナカードを何枚か保有していたんですけども、結局ね、50歳になるまでに、達成しなかったんでね、ザ・クラス、ブラックの方は。まあ、ですので全部やめて、もうレギュラーカードにしました。ということで JCB が一瞬なかったんですけども、今回 JCB を取ることになって、また、ほとんどの主要カード、審判会社はカバーすることができたかなってところです。まあ何にしてもね、ダイレックスで買い物する際は、このカードもとても便利なんですけども、クレジットカードだとね、ポイントが貯まりやすいんですよ。ですんで、ただでさえお安くてお得なダイレックスでの買い物がクレジットカードだと、スイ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 いけますんでね。で、裏に名前を書かなければちょっと保証が得れないんで、これからすぐ名前を書こうかと思います。それではダイレックスカード、これからも使わせてもらいます。とりあえず、この1000円のね、割引をもらいましたよ。やったぜ。